おにゃんこクラブのメンバーとして人気を博した富川晴美、富川晴美さん。グループ解散後はその姿を見かける機会が減ってしまいましたが、現在はどうしているのでしょうか。目次、富川晴美は現在、沖縄在住。富川晴美が結婚した夫とは、富川晴美の実家はわらぶき屋根。富川晴美には工藤静香もメロメロ。富川晴美が姉のように慕う宇都宮和子。富川晴美は現在、沖縄在住。数々の人気タレントを輩出した伝説のアイドルグループ、おにゃんこクラブ。メンバーの追加や卒業、推しメン等、近年のアイドルグループの礎を築いたと言っても過言ではありません。完成されたアイドルを応援するのではなく、アイドルとして成長する様子を応援する。それまで特別な存在だったアイドルが身近な存在となったことも革命的でした。きっとおにゃんこクラブをきっかけにアイドルにハマった人も多かったことでしょう。そんなおにゃんこクラブにおいて在籍期間が最も長かったのが富川晴美さん。今も昔も早々にグループを卒業するのはソロでも活躍できそうな人ばかり。また、学業や他の夢を見つけて卒業する人も少なくありません。そう考えるとグループに長く在籍することが必ずしも良いことと言えないかもしれません。ですが、富川晴美さんは、おとみさんの愛称でファンやメンバーに慕われた有数の人気者。初期メンバーの多くが卒業した後はメンバーを引っ張るリーダー的な存在に。楽曲ではフロントを務めることも多く、実現はしなかったもののソロデビューの話もあったんだとか。おそらく富川晴美さんがいたから他のメンバーたちは安心して卒業することができたのでしょう。おにゃんこクラブ解散後はモデルや CM 出演など芸能活動を継続。ところが番組収録で訪れた沖縄の奥間ビーチに魅了されて芸能界の引退を決意。奥間ビーチにあるホテルにアポなしで電話をしたことでアルバイトとして勤務することに。ホテルの寮で暮らしながら普段はマリンスポーツの受付として働き、休日はダイビングを楽しむなど充実した日々。その後、沖縄で出会った男性と結婚し、今では3人の子供の母親に。今の生活がよっぽど気に入っているようで、何度かおにゃんこクラブの再結成に参加するも芸能活動を再開する兆しはありません。ウチナータイムと呼ばれる沖縄独特のゆったりした時間が身についた富川晴美さん。きっと忙しく慌ただしい芸能界には戻る気がないのでしょうね。富川晴美が結婚した夫とは、沖縄で出会った男性と結婚した富川晴美さん。一般人のため名前は明かされていませんが5歳年下のコックだそうです。もしかするとアイドル時代からファンだったのかもしれませんね。きっと沖縄で富川晴美さんを見かけた時は驚いたことでしょう。沖縄という土地柄もあり、夫が勤務しているのは米軍施設。いつかは自分自身の夢を持つことが夫婦2人の夢。本場の沖縄料理とアメリカ料理が楽しめるレストラン。きっと富川晴美さんを訪ねて元メンバーやファンも大勢訪れるはず。沖縄の新たな観光スポットとして評判になること、間違いなしですね。富川晴美の実家はわらぶき屋根。おにゃんこクラブのメンバーの自己紹介ソングとして作られた会員番号の歌。それぞれのメンバーを印象付けるコミカルな言葉も話題となりました。
多くのメンバーが自らの容姿や性格を歌詞にされる中、富川晴美さんの歌詞は、わらぶき屋根といろり端、タイムマシンに乗ったみたいと歌っています。わらぶき屋根といえば大昔の日本家屋の象徴。火災や災害に弱いことから今ではわらぶき屋根の家を目にすることはほとんどありません。実際、現存する集落のほとんどが重要文化財や世界遺産に登録されています。このことからもわらぶき屋根の家がいかに珍しいかよくわかります。もしかすると本当にわらぶき屋根なのか疑う人もいるかもしれません。ですが、元おにゃんこクラブの内海和子さんが、富川晴美さんの実家は歌詞のまま、と明かしています。ただ、定期的な吹き替えが必要となるわらぶき屋根。吹き替えは専門の職人しかできないことから非常にお金がかかるんだとか。そのため過去に実家を建て替える予定と明かしています。ですが、実際に建て替えたかどうかは不明。親孝行として建て替え費用を出してあげた可能性もありそう。長年、おにゃんこクラブで活躍した富川晴美さんならばありえない話でもないですよね。富川晴美には工藤静香もメロメロ。おにゃんこクラブで有数の人気メンバーだった工藤静香さん。他のメンバーと一線を画する大人っぽい色気にちょい悪な雰囲気で大人気。現在の夫である木村拓哉さんも当時、工藤静香さんのファンだったことはあまりにも有名ですよね。おにゃんこクラブ卒業後はソロアーティストとして活躍し、女性アイドル四天王と呼ばれたことも。歌手だけでなく女優やバラエティ番組でも大活躍。最近では芸能活動を行う2人の娘も大きな話題となっています。そんな工藤静香さんが男だったら惚れていたと語ったのが富川晴美さん。身近で見ていたメンバーが惚れるなんてなかなかあることではありません。おにゃんこクラブを引っ張るリーダーシップに惚れ込んだのでしょうか。女性が多く集まるとどうしても生まれてしまう仲良しグループや不仲メンバー。芸能界で活動するような意識の強い女性たちであればなおのこと。一癖も二癖もあるメンバーをまとめ上げることは並大抵のことではなかったはず。そんな気苦労を認めたたえるかのような工藤静香さんの発言。きっと富川晴美さんも頑張ってよかったと心から思ったことでしょう。富川晴美が姉のように慕う内海和子、最も在籍期間が長かったことから非常に多くのメンバーと共に活動してきた富川晴美さん。そのメンバーの中で特に仲が良かったのが内海和子さん。全く同じタイミングでおにゃんこクラブに加入した2人。会員番号も13番、14番と一つ違い。こうしたことから自然に親しくなったのでしょう。2人で回転寿司を食べたり、旅行に行ったこともあったそうです。富川晴美さんよりも年上で過去には子役として活動していた内海和子さん。そのことから姉のように信頼を寄せていたそうです。きっとおにゃんこクラブ時代にもいろいろと相談していたことでしょう。リーダーとしてメンバーを引っ張っていけたのも内海和子さんのアドバイスのおかげだったのかも。そんな二人の交友関係はおにゃんこクラブを卒業した後も変わらず、今でも LINE で連絡を取り合い、一緒にお酒を飲むこともあるようです。最近、娘が整形を繰り返す地下アイドルとして話題となった内海和子さん。昔とは逆に富川晴美さんの方が子育てについて相談に乗ることがあるかもしれませんね。
おにゃんこクラブメンバーの現在と噂まとめ。